のまま10秒固定します。左足も同様に行っていきましょう。このまま10秒固定します。左足も同様に行っていきましょう。このまま10秒固定します。このまま10秒固定します。逆側も同様に行っていきましょう。このまま10秒固定します。右足も同様に行います。このまま10秒固定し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 ます。このまま
10秒固定します。逆側も同様に行っていきましょう。ヒロトレをご視聴いただき誠にありがとうございます。ヒロトレではこれからも自宅でできる簡単な筋トレを多数ご紹介していきます。もしよろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。